シェンファイ、私の役目は終わった。我ら一族に託されし法王が今完成した。裏に伝わる定めの時が来たのだ。シェンファよ、かの法王を携えし者とその証を確かめるのだ。そしてその者に身を委ねよ。共に行くがよい。お前に家伝の七星剣を授けよう。その剣を私と思い身につけるがいい。私はいつもお前を見守っている。これは亮。ああ、これは竜と鳳凰。鏡と同じだ。父はこれをそのもの東の戸津国より海を渡りて現れる若者、姫し力未だ知らず、かの身を滅ぼすことも、かの願い叶えしことも、その者勇み立つ時我を求めん。共に荒れ野の道を行かん。待ちて願え、開口は我の古よりの定めなり。地より現れし竜が黒雲を誘わない天を覆うも、舞い降りし鳳凰、その翼に降りて四風を生むがごとく、漆黒の世は広がりしも、明星は一つ灿爛と輝く。その歌は裏に古くからある言い伝え。鳳凰携えし者、あれがハッカソン。父の手がかりが見つかるかもしれない。急ぎましょう。ああ、シェンファー。リョウ、村へ急ごう。ああ、お父さんの行き先に心当たりはあるのか。わからない。そうか。今までにこんなことは。こんなこと？ああ、お父さんが急にどこかへ行くとか。ううん、なかった。そうか。洞窟にあったあの手紙だけど。あれは父の字、間違いない。そうか。あの手紙からは何かわからないのか。ああ、シェンファ？わからない。今は手紙のことよりも早く父を見つけないと。そうだな。
リュウさん。センファ、こちらは？この人はリュウ。川で溺れた私を助けてくれた。うん、うん。何かあったの？おととい、ゴロツキどもがやってきたんだ。ゴロツキ？ああ、この辺りでは見かけない連中だった。とにかく、村に行ってみよう。シェンファ。どうしたの？村にはいつも門番がいるのか？ううん。ハッカソンはとても平和なところ。門番なんて必要ない。そうなのか。でもゴロツキが来たって言ってたな。そんな人たちはこの近くにはいない。きっとよそ者。少し気になるな。リョウも？ああ、私も少し悪い予感がする。村がいつもと違う感じ。そうか。早くみんなの話を聞いてみよう。ああ、ずいぶん古い橋だったな。うん、あれは花橋。花橋？そう、昔からハッカソンにある。あそこが村の入り口なのか？うん、この先にみんなの家がある。そこで聞けば何かきっと。よし、急ごう。お父さんの手がかりはきっと見つかる。うん、リョウはここを、私は向こうの集落を探す。すいません。何かしら？エンさんを見ませんでしたか？たまにお隣のシュウさんを訪ねてくるけど、シュウさんは今お仕事でいないはずよ。シュウさんの娘のリンちゃんに聞いてわかるかどうか。そうですか。ちょっといいかな？なに？上手だな。うん、シェンファも上手だねって褒めてくれるよ。シェンファを知ってるのか？シェンファはお友達なんだ。お兄ちゃんも？ああ、そうだな。ちょっと聞きたいんだけど、エンさんを知ってるか？知らない。石堀市のエンさんなんだけど。リンのお父さんも石堀だよ。え？お父さんも石堀市なのか？会えるかな？うん、いつも夜の7時には家に帰ってくるよ。家？そうか、ありがとう。うん、いいよ。すみません。誰だ？少し話を聞かせてもらえませんか？話？あ、お兄ちゃん。知り合いか？お友達だよ。何の話だね？エンさんの姿が見えないんです。何か知っていることがあったら。これは見慣れぬゴロツキたちが現れて部屋を荒らしていった。ゴロツキ？一体どうしてそんなことを？わからない。あいつらに
お前は石掘りかと聞かれて、そうだと答えたらいきなりだ。石掘り。何かを探しているようだったが。そいつらはどんな？この近くでは見ない顔だった。二人組で、一人はスキンヘッドで、頭に入れ墨をしていた。もしや、Aさんのところにも奴らが来たのか？わかりません。Aさんが石切り場から急にいなくなったんです。なんだって？もしかすると、ゴロツキと関係があるのかもしれない。わかりました。シェンファーに伝えます。またね、お兄ちゃん。リョウ、何かわかった？親父さんのことはまだ何も。だが、広場のシュウという人の家がゴロツキに襲われたそうだ。シュウ、リンの家が、父もそのゴロツキに？いや、それはわからない。リョウ、明日は私も一緒に行く。え？やっぱり、ゴロツキのことが気になる。もっと詳しい話を聞きたい。そうか、よし、そうしよう。行こう。ああ。